あなたがもらっていると思いますけども、この免許証はですね、大人になるまで有効期間がありますんで、どうか大切にしてですね、車でどっかに出かけるときに、お父さんお母さんがいい運転をしたときには褒めてください。そうするとお母さんは、たちは喜びますので、大いに褒めてですね、事故の内容にしていただきたいなというふうに思います。で、交通事故というのはですね、非常に今社会問題になっておりまして、昭和の45、6年頃にはですね、全国で、2万人、以上の方がですね、